はいどうも、ふちです。ということで、はい、ふちでございます。はい。はいはいはい。ということで、まあね、今日はもう久しぶりの、みんながね、やっぱそろそろ、ふちが欲しくなってきたんじゃないかなということで、それに応えて、久しぶりにまたふちを召喚しました。ということでね、今は日曜日の午後4時ですね。昨日は、なんか、ジャックさん家にご飯食べに行ってて、それで、ちょっと、さすがにそこで動画撮るのもあれなん で、家帰ってきたのがね、夜中の1時ぐらいだったんですよ。で、その後撮っちゃおうかなと思ったんですけど、なんかやっぱ、まあ、今日日本、普通に昼と夜と見てもらえる時間帯に出そうと思って、今から撮ってます。まあ、溜め撮りすりゃよかったんですけどね。なんとなくなんか撮ったら、その場で出したくなっちゃうんですよ。なんで、どうせ昨日の夜中撮ったら、夜中3時とかに多分出しちゃってたんで、まあ、そんな感じで、今は動画撮っております。ということで、今日の動画、コンデッキですね。まあ、コンデッキは、普通にここの枠がロケット、まあ、ロケットはないかな、ポイズンかな、基本的には。なんですけど、それで、まあ普通にマルチとかでも使ってる人は使ってるデッキですね。なんすけど、あ、もうちょい BGM 上げとこう。トゥリリッ、トゥリリッ、トゥリリッ。ってことなんですけど、今日やってくのはこれですね。トリプルエリクサーモード。まあ俺さっきやってちょっと死んだんですけど、ゴレで最初の方に2敗しちゃって、ゴレやめっかっつって、これやって結構手応えあったんで、まあね、手応えあったらその7勝で終わったんですけど、まあでも最初、まあ、まあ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 ってことで、行きましょう。はいはい、日本人ですね。よろしくと。でこれで、ね、気をつけるのは、マジで迷ってると、エリクサーが溢れちゃうんで、とにかく出す。出す。今もちょっと溢れましたね。出すと。もう迷ったら負けっすね。で、これは結構高回転のデッキなんで、もう無限に保護を出す。これですね。秘訣は。勝つための秘訣は。で、これはファイボと。で、ファイボで死なないんで、プリンセスと一緒に丸太と。で、はい。こいつも出してきましたね。よいしょと。よいしょと。はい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 。よいしょ。あー、ボンバー入ってたな。音？はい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 と。これもうとりあえず攻める。攻めまくる。何も考えずに、何も考えずには出ないけど、攻めまくると。よいしょ。で、ファルチを入れて、相手砲撃来そうですね、右。来ないですね。なるほど、なるほど。来ないパターンの人ですね。はいはいはい。で、キングも起動したんで、もう、無双ですね。無双です。よいしょ。はい。はい。で、まあ、ファルチこっちあるんで、ここにボンバー来たら囲んで、ファルチを生かすと。はい、はい、はい。で、相手がやってる間にも高回転で回していくと。はい、はい。よいしょ。おい。よいしょ、よいしょ、よいしょ。よいしょ、よいしょと。いや、あー、これやった。さてはやった。これは。これはやった。ここら辺から、こういうミスをすると、崩れていきますね、だんだん。はい、はい、はい、はい。シュルシュルシュルと。はい、はい、はい、はい。はい。はい、よいしょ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 。これ美味しいね。で、またまあ、ガゴ群れが来るだろうけど、ここで、よいしょと、かますか。来ましたね、ガゴ群れ。よかったっす、読みが当たって。へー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 。で、まあ、丸太打ってって、まあ、ガゴ群れ来ますね。よいしょと、一打目も許さん。そんな甘くねえぞと。プロの世界はそんな甘くねえぞと。言わんばかりに。ガンガン回していきます。よいしょ。はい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 。もう敵陣で処理しちゃいますね、こんなの。ツンテンツッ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 ミスターミスティックソードマンですね。よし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 よ出してれば勝てるって感じですね。とりあえず、守りに入らず、相手が攻めてる時でも、とりあえずね、手札ガンガン回して、保護ぶん投げて、まあ読みとかね、別にかますなくても、
トリプルエリクサーの公開店なんで、まあ、読みしてもいいですけどね。もう、まあ、ファイボなんか外して、その後に三重士が出てきても、もう、相手が自陣頃に、もう、3回ぐらいファイボ回ってきちゃいます。公開店なんで。なんで、もう安心して、読みファイボ外しましょうということでね。まあ、どっちもいいっす。正直。適当に投げちゃってもいいですし、もう余裕ですね。何したって12勝できますね、これは。って感じですね。えい。あー、もったいない。はい、ホバリング。処刑ですね、これは。はい。でも2体来たんで、ここに。で、結構これ、このトリプルエリクサーチャレンジで多いのが、あれですね。これ丸太打って、ファイバー回して、処刑ですね。あー、カンボヤですね、これは。よいしょー。なんか来るだろう、読みの。離れ。オッケー。はい。強い。もうヒールなんか入れようもんならね。ファルチェで処刑ですね。処刑人ですね。よいしょ。これ当たるかな？怖いからやめとこう。よいしょ。まあこうして、あー、そういうことする。そういうことしてくる。よいしょー。よいしょ。はい。さよならバイバイと。とりあえず攻める。はい。で、攻めて、ファルチェ出して、ボコスの繰り返しですね。ボコボコのボコでございます。いや、まあどうせ、ホバリングとか来るでしょう。はい、来た。ほら来た。まあ別に来るでしょうと言っただけでね。別に、来るでしょうと言っただけで、来るとは言ってないから。予想しただけでね。別にその予想が当たるとも言ってないし。うん。よし。まあ、同時になんか足してくるんで、ファイオスね。はい。はい、余裕ですね。で、はい。ファルチェを回して、処刑。はい。これでまあ、マスケットとか来るかもしれないんで、来たら、ファイオを打つと。大体はどうせまたヒールしてくるんで、とりあえずここでは。はい。もうこれ2周目ファイオ回しちゃいます。よいしょー、取るねー、ファルッチー。よいしょ。はい。これはさすがにヒールできんでしょうと。できますねー。そう。できるんですよ、実は。俺もね、あんま言いたくなかったけど、できんでしょうと言いながらできるんですよ、ヒールってのは。そういうカードなんです。はいと。はい。あとはもう適当に。これで丸太で削っていけばもう安牌ですね。これ相手ヒールとかしてくんね。はい。知ってる、その動き。知ってるよ、俺、その動き。はい、ファルチを出すだけと。出したきと。はい。まあ、ホグ、軽めに。これダメですね。とりあえず、呪文で蹴散らしておきます。どうせヒールしてくんでね。もう見えてんだよな。同じことは俺には通用しないんですよ。悪いけど。はい、ファルチが働く。ボーラーが鬱陶しいね。まあ。あとはファイブマルタ、次マルタなんで、指名ですね。まあね、アリーナタワーにヒールかけられたら、勝てたんじゃないですか、俺にと。そんなところですね。割と長い動画になっちまってる説ある。さては。俺、ガンガンサンクラ取って、もっと5000ぐらい高回転で回していくつもりだったんですけど、よろしくと、保護ぶん投げます。えい。ああ、なるほど。そういうパターンね。君、そういうパターンね。エリア触れさせたら負けなんで、とりあえずファルチェ。これね、結構ね、高確率で、ペッカー入ってる。そう、ロケットがインしてるんですよ。大体。第2周目。ただ、そんなね、そんな小賢しい手はね。はい、もう一枚ロケット回してみろと言わんばかりにね、ファルチェを出しますと。出したき。はい。もう一枚、トルネを回してみろと。これ絶対なんか回らないんで、はい、そうですね。ファルチは回んないですね、今。ファルチはね、ペッカ回んないですね、今、エリ的に。なんで、はい、なるほど。よいしょ。これ、アイスピで両方固まりますね。これ一回丸太で後ろ下げて逆サイ誘導ですね。よいしょ。一回。よいしょ。囲みます。まあエリクサーがいっぱいあるんでね、焦らずに行くっていうのが大事ですね。よいしょ。うん、
これ逆サイ誘導と、これフォーク投げます。おっとっとっと、そんな残りカスにやったって、よいしょ、ギリギリで受けていく。このバルキリーが少々打ってほしいですね。まあバルキリーぐらい受けてやりましょうかな。あっちは無視っすね。ムシムシの虫侍です。やばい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 、くーカツーンが入ってしもうた。やーだー、これ逆サイ誘導ですね。でまああっちは折れたも同然なんで、うん、攻めたいですけど、攻めたいタイミングでペッカを出してくると。やりますね、やり手ですね。さてはこいつできると。まあ西地も回して、指名だですね。おっと、何かをしてくる。これは鬱陶しいですね。よいしょと。よいしょ。くーだー、これやばい。働きキング。キング起動しなかった。草。やだー、これ負けくせー。非常に負けくせーっすね、これ。よいしょ。削るしかない。よいしょ。ノックバックさせろよ。あ、これロケットチャンス作ってしまった。ロケットチャンスを作ってしまったと。よいしょ。あはー、やだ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 。くっ。やだやだやだ。逃げる逃げる。俺はまだ耐えるぞ。俺はまだ舞う。あ、落としてないやんけ、これ。まあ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 。事故みたいなもんですね、今のは。事故っす。さてはペカファルチェ強いな。さてはペカファルチェ強い。ちょっと待て、ペカファルチェの方が強い説があるぞ。まあまあまあ、まあ、落ち着けと。まだ焦る時間じゃねえぞ、よいと。あ、そうそう、昨日の公式戦で俺忍者みたいなイメージしてポーズしたんですけど、結構分かったかな、分からない人もいたかもしれないですね、もしかしたら。で次はなんかやっぱちょっとね、やっぱ勝った時にちょっとウェニングポーズとかって、やっぱ決めたいっつうか、やりたくて、やっぱあった方が面白いじゃないですか、見てる側もやってる側も。なんでこれ攻めますね。ウィニングポーズとかをね、やっぱもっとやっていきたいなとは思うんですけど、なかなかの中ですね。よいしょと。そうですね。で、次はどんなのにしようかなとか考えて、2v2 が難しいんですよ。なんで、俺らは今のところもう日本人のテンプレみたいなとこで、ラッタ焼き鳥のポーズをみんなで真似してます。くさ、マジで重い。で、はい、ファルチェと。フチと。ぐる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 。はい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 。まあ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 、ここでまあね、ファルチェ3体と。三重視みたいなね。まあ強いとは言ってないからね、この形が。別に強かね、やりたいだけで。やる余裕があるだけで強かね、ファルチェ3体は。うん。やめて。っていうことで、オーケー。これ、アイスピが入るんじゃないですか？入るんじゃないですか？つってんつってんつってん、てげてげつってんつってんつってん。はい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 。この逆サイとかマジで意味ないですね。この逆サイ、なんだ？ギャング？トルニードでっちゃいますね。ってことで、まあ、ゴレなんだな。5ですね、ここは。ドンツッと。で、これ、ネクロが来るんで、はい。来ませんね。日曜日なんでね、やっぱテンション上がるんですよ、日曜日っていうのは。で、これがまたね、土曜日も全然いいね、億劫じゃないんですよね、行くのが全然嫌じゃない。むしろ楽しいっていうか、自分たちが勝つためにやってるんで、なんつうんですかね、全然嫌じゃないですし、普通にだから日曜の夜まで楽しめるんですよね。これがまた最高ですね。ほんと恵まれてると思いますね。その自分の好きなことをね、仕事にできるって。まあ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 、いい話はこの辺にしろと。しとけよいと。いうことでね。まあファルチェで無双していくと。まあ別に
最後は攻めなくても2本取ってるんで攻める必要ないんでね、無限防衛 で無限防衛してるとやっぱ呪文とかなんだろうゴレバッカーとかでやっぱちょいちょいダメージがいって無限防衛してると負けるんですよ。なんでちょっとねもう4襟でもいいんで適当にね分散させていくと、逆にああいうなんかさっき負けたやつみたいな、そう形がないやつっていうか主力のゴレとかジャイがないやつだともうなんかそのまんまねこのプリンスで防衛した後のプリプリとかなんかカウンターが作れちゃうんですよね逆転で。それが割ときちめきちめだし、なんせバルキリーとペッカって形がだるい、そもそもそんなやっぱ1倍エリクサーじゃ作れる形じゃないんですけど、あ広告が1倍エリクサーで作れる形じゃないんですけど、ああいうのが作られるとね逆転も PP でその逆転ペッカーバルキリーとかだとマジでなんかもうどう止めたらいいのかわけわかめですね。これゴレってことはまあロケットかもしれないんですけど、まあロケット打たしてもいいですもん。好きにセイヤと、セイヤ、セイヤ、セイヤと、セメントセイヤは違いますね。セイントセイヤですね。っていう感じで、おっとっとっと、ライトニングが来る。シャシャったな、それは。さすがに。シャシャリーですね。シャリーですね、それは。おっと？キーヤー、マジか！って、間に合い！間に合い、おーっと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 、マジかよ、もう。これ絶対あれじゃん。あれのやつじゃん。よいしょ。これ絶対 3C 来るだろう。1、2、3、4が。あー、もうやだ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 。おー、オッケー、優秀優秀優秀。まあ、丸太、あと1回で。オッケー。でこれ5を打ってあえてね削っていくんですよ。でここで相手は5を打ったなっつって三十四してくるんですね。三十四してくるんですけどそこをね借り倒します。やだ、通したくない。守りたい、俺は守りたいんだ。多分本当は無視とかでよかったっすね。そうライトニングがあるんで、ただ守りたいんですよね。やっぱり守れるものは全て守りたいんですよと。いーよいしょー、当たれ。オッケーおいしょおいしょおいしょ、あしょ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 。ゴレ来そうですね。ゴレの香りがしてますね。香りがしてますね。よいしょよいしょと、カツンがワンチャン入りそうで怖かったな。オッケー、取るねして、ここらで一発かまさないとな。ワンチャン30し、オッケー。で、30しが来た時用に、これが強いですよね、ファイボとポイズンの違いですね、速攻性。やっぱ大事ですね、速攻性。俺、ポイズンでさっきやって微妙だったんですよ、マジで。間に合えや。よいしょ。まあ。これは、こうっすね。とりあえず、もう相手は、これ攻められたら、キチイクなんで、よいしょー。とりあえず攻めます。はい、勝ちですね。グッドと。まあなんで、ポイズンにしてるとやっぱ、こういう攻め込まれた、やっぱ、一本だけを守るのはやっぱ無理なんですよ。正直、呪文もあるし、ゴレバッカーも入っちゃうんで、なんで1対1とかになった時真ん中30とかってやっぱ5ボットポイントだと思うね。運命の差ですね。対応速度っていうか殺せる速度っていうのかな。なんで今どんくらいだろう動画。まあね、あとまあ次はね、いやプロレスとか知ってる人結構いるのかな、どうなんだろう。今俺が前その今新日本プロレス、そのプロレスを見始めたのが中3なんで5、6年前ぐらいなんですけど、そうですね、5、6年前だとマジで知ってる人全くいなかったんですよ。ほんと高校とかに上がった時にプロレス知ってるっつってもいや全然見てないみたいなところばっかだったんですけど、さすがにそっから6年経って今普通に地上波でも、地上波っていうかあのゴールデンタイムとかでもなんかたまーにね、あとクイズ番組にプロレス選手出てたりとかする時代にもなったんで、まあそれは昔から多分あったかもしんないですけど、その俺が知ってるような最近の選手がそのプロレスのその選手がなんか出るようになったので、これは30式来てもまとめて5で指名ですね。
指名でございます。はい、よいしょと。はいはいはい、そういうことしてきようもんならこれ丸太でさばき上げて、しばき上げると、さばいてしばくという感じですね。はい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 。でこれはとりあえず吸っちゃいます。はい、よいしょと。でこれまずインドから処理していきます。おど、全然当たらない、当たらない。まあこいつはアイスピだけで、ドフラミンゴですね。なんで次買った時は 2v2 はまだもうとりあえずラット焼き鳥の真似しときゃ安牌みたいなとこあるんで、そうですね、まあなんすかね、普通によいしょ、はい、トルネファイボと、トルネファイボしてから落ち着いてアイスピだけ、あ、イランコフですね。やったっちゃぶるみたいな感じですね。イランコフですね。伝わるかな、ワンピースネタ。ワンピースネタでもさすがにプロレスよりは伝わるはず。うん、それは間違いなく。プロレスのポーズね、みんな聞いても分かんないか。でも言うて、なんか分かんなくてもいいみたいなとこある。あるのか知らんが、なんかね、適当に、はい、これ剥がします。で本当ザッピーはザップ打ちたいんですよ。なんでかっていうと、ザッピー自体にザップ打っても別にダメージとかにはなんないですけど、そのスパーキーみたいにザップでリセットされて、ザッピーってその3体いると3回分なんかチャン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 って攻撃して攻撃狂わせるんですけど、ザッピーにザップ打つことによって全員の攻撃は揃うんですよ。なんでそのなんつうんですかね、スタン攻撃っつうか、あのザップ攻撃、エレビズみたいなやつのザップ攻撃が1回になるんですよ。1回ダメージは変わんないですけど、その止まるなんつうんですか、秒数が変わるっていうか、なんでそこも知っとくだけで、知っとくですね、得です、得、あの今流行りの得ってやつですね。はいはい、まあその辺は置いといてと。まあこの辺っすかね。次勝った時はね、やっぱそのプロレスラーの好きなプロレスラー結構いるんでね、そのポーズを取っていって、まあ少人数に伝わればそれだけでもね、動画のコメント欄とかで言ってくれるだけで、まあ割とね、おこ、この人も知ってるんだみたいな感じで、結構そのね、やっぱワンピースネタとかプロレスネタに反応してくれた人に結構積極的にコメントを返してるんですよ。っていうか、まあなんか質問とかだったら自分の目に留まればっていうか、コメント見てる時に質問とか自分が返せるっていうならできるだけ返すようにはしてるんですけど、まあたまにね、漏れちゃってるかもしれないですけど、これよくその後で返事しようとかなって忘れることがね、多いんですよ、マジで。なんで急に LINE とかで話して、なんか会話1日後に返信したりとか、まあマジでクソなんですけど、それに関してはしゃあなしですね。そういう星の下に生まれた、ってことで、まあ今日はこの辺ですかね。次の動画どうしよっかなって感じなんですけど、まあでも2回な、1日2回トリプルエリクサーの動画出してもなってところなんですよね、正直。だから正直6勝ぐらいして12勝まで行こうみたいな動画の方が良かったかもしれんですね。まあそこら辺に関しては申し訳なすび丸といったところですが、まあね、ということで、で来週のね、ワイルドカードとか結構すごいんですよ、ほんと。来週の土曜なんですけど、4チームでトーナメントあるんで、まあ1日2試合やるんですよね。 でもその相手の方のブロックで2チームのどっか負けるチームが片方あるんですけど、そのチームもちゃんと調べておかなきゃいけないんで、いつもは1週間に1チームか、まあもしくは2チームでよかったはずが、てか2週間空いてたら2週間2チームとかでよかったはずが、1週間で3チーム調べなきゃいけないんですよ。おー、ガチンコであれですね、本当に大変です。でしかも自分の戦術の幅も広げたり、得意戦術も伸ばしたりと、まあまあまあ、なんでまた勝手にみかんさん家に、まあまだね、恒例の許可取ってないですけど、まあみかん、今日みかんさん家行くわっつって、みかんさん家転がり込んで勝手に動画を撮り始めるっていうのがね、来週も多発すると思います。ということで今日は、ね、この辺で、また夜もね出すんで、まあこの動画自体が上がるのは多分5時前後だと思いますね。
ということで、まあこの辺ですかね。また今日もう一本出します。ということで、お疲れ様でした。